ね恐ろしい病気で歯周病、これがあるんです。歯周病はですねものすごくいろんな病気に絡んできます。例えば心臓発作、心臓発作は歯周病のある方とない方で何倍ぐらい違うと思いますか？実はですね 2.8 倍も違うんです。それから脳卒中も3倍ほど違いますし、妊婦の方に警告というかお願いしたいのは、歯周病があると早産のリスク、低体重児が生まれるリスクが 7.5 倍もあるということが分かっています。そのメカニズムを言うと、例えば糖尿病なんですけど、歯周病菌が TNFα というちょっと難しいですけどそんな因子を出すんですね。その因子がインシュリン、わかりますよね、血糖値を下げる、それを働きを阻害してしまうことによって糖尿病が悪化するということが言われています。先ほど心筋梗塞や脳梗塞のリスクが上がるって言いましたけれども、歯周病菌が体の中に入っていくと、その歯周病菌の残骸だったり菌体自体が核となって、雪がゴミの周りについて雪になるみたいに核になって血栓ができます。その血栓が詰まって心筋梗塞とか脳梗塞になってしまう。それによってリスクが非常に上がってしまうということが分かっています。生活習慣病と言われてますので、歯医者さんに行って歯周病をですね、お口の健康ということだけではなくて全身の健康の予防のために行うということが大事だと思います。